皆さんお待たせいたしました。本日のヒーロー見事4勝目を挙げましたライアン小川投手、そしてプロ初ホームランを放ちました木浪選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。皆さん小川投手、ランナーの背負いもありましたけれども非常に粘り強いピッチングでしたね。そうですね、バックの方にも声をかけていただいて、大胆に投げることができてよかったです。はい、内野陣が一度集まりましたが、その時はどんな言葉をかけられたんでしょうか。そうですね、とにかく、粘って低め低めに集めるようにっていうふうに、言っていただいて、自分も冷静に投げることができました。はい、5月に入ってから、2試合ほど勝ち星のつかない試合がありましたけれども、そこに来てこの勝利どんな価値があるでしょうか。そうですね、チームに迷惑をかけていたので何度か試合を作ることができて嬉しいです。はい、今日は初球から変化球が入るなど大胆なピッチングも見られましたけれども、どんなことを心がけて投球したんでしょうか。そうですね、とにかく、強気のピッチングということで、本当に一人一人のバッターにどうやって、投げて抑えていこうかということだけを考えて、強気のピッチングをしました。さあ、そして少し遅くなりましたけれども、おととい23歳の誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。23歳になりました。今年の新しい1年のその抱負聞かせてください。まずはチームのリーグ優勝に、貢献して1試合でも多く、自分のピッチングでファンの方々を喜ばせられるように頑張っていきたいです。これからも期待しています。それでは少し入り替わっていただいて、続きましてもう一人のヒーローです。プロ初ホームランを放ちました木浪選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。プロ初めてのホームラン、どんな感触だったんでしょうか。打った瞬間は、入るとは思わなかったんですけど、これが来るっていうのは思ったので、2塁まで全力で走りました。レフトスタンドに吸い込まれた瞬間の気持ち、いかがだったでしょうか。ほとんど覚えてないんですけど、とりあえず打てない自分を、監督さんは我慢して使ってくれたので、その期待に応えられると思ってました。スタメン起用、なかなかヒットが出ませんでしたけれども、やはり苦しい時もあったんじゃないでしょうか。そうですね、その中でもやっぱり首脳陣の方々が、いろいろ教えてもらい、その結果だと思います。明日からは宮城閉鎖での試合ということになりますが、思い入れのある場所なんじゃないでしょうか。そうですね、宮城県で、いろいろお世話になったんで、その恩返し、今元気でやってるっていう姿を見たいと思います。明日以降の意気込みお願いします。まだ借金があるんで、本日1つ、借金を減らして、チームの勝利に、貢献できるように、頑張りたいと思います。さあ、それでは今日の若きお二人のヒーローに一言ずつファンの皆様にいただきたいと思います。それでは木浪選手からお願いします。こんな自分ですけど、温かく見守ってください。よろしくお願いします。さあ、そして小川投手、ここでお願いします。いつもご声援ありがとうございます。これからもどんどん勝ってチームのために頑張っていくので応援よろしくお願いします。以上、今日お二人のチームの試合に対して小川選手でした。おめでとうございます。いいね。
声で応援のリードやってくれたライトスタンドのファン前に行きます。今ナビアスタンドのファンとハイタッチをしてそちらの方に向かいますからね。大きな声援で迎えてくださいよみんな、ね、プロ第1号を放ちました平原選手、ナイスホームラン。そして、ね、小川投手、本当にナイスピッチングでした。4勝目をゲットした小川投手、本当にナイスピッチングでした。さあ、サインボールね、レプリカのサインボールをこれからプレゼントしてくれます。みんなアピールして自分の方向に、ね、投げてもらえるようちょっとアピールしてください。いやしかしね、今日はバレンティン選手の特大ホームランが2本、そして中村選手のホームラン1本、そして平原選手のプロ第1号5本、4本の、ね、白球の花火が打ち上がり見事終わるような東京グルドサーモンを勝利しました。さあ小川康弘コール、そして平原コール、また次の登板が本当に楽しみです。次もナイスピッチング期待します。そして平原選手はね、先ほどヒーローインタビューでもありましたけども、社会人は宮城で過ごしました。ぜひね、宮城の、お世話になった人たちに、ファイトアフルール元気な、プレーをね見せて、そしてスワローズを勝利へと導いてもらいたいと思います。そのゲームがありますけども、そして北海道に行って神宮に戻ってくるのは来週の土日です。今度はソフトバンクホークスとの、ね、ゲームなので、ぜひまた皆さん応援しに来てください。待ってます。それでは昨日に引き続き今日も気持ちよく関東を一本締めで締めます。さあライトスタンドのみんな OK かな、内野スタンドのみんな OK、 それでは勝利の関東を一本締め、お手を足くよ。のスタジアムに行ってね、応援するので僕たちの分までよろしく。つば九郎、つば九郎、エンタのつばみファッション、そしてパトリック級でした。みんな気をつけて帰ってね、また神宮でお会いしましょう。パトリック級でした、バイバイ。本日は最後までご観戦くださいまして誠にありがとうございました。